こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから、後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、古今に二路なく達者は共に道を同じくすです。人が行うべき道は今も昔も根本的には一つであるということ。道はシャクソンや孔子など古今の賢聖たちによって様々に実践され説かれてきたが、突き詰めれば一つの真理に帰するのであり、その道の達人たちは学派や宗教、洋の東西を問わず同じ道程を歩んできたということ。松尾芭蕉が老いの小文の冒頭で、西行の和歌における、葬儀の蓮華における、雪舟の絵における、利休ガチャにおける、その貫通するものは一なりと言っているように、すべての道は一によって貫かれていることを言います。テーマから古今に二路なく達者は道共に道を同じくすを書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。